don't know what's on your mind, but I know that it's something about you and me. I'll stay here for as long as I can, through the storms and through the calm. When you smile at me, I slowly begin to realize that you are the one. I will sneak a note in your pocket, and I'll leave with your smile in my mind. Wherever we... 今ね、伊賀のドライブインにおりましたね。タコ飯がね、めちゃくちゃ安かった。150円で売ってたんですよ。これめちゃくちゃタコがねちょっと入ってるんでね、お得感ありますよね。美味しそう。美味しい。向かってる道中も気持ちがいいですね。春って感じがします。やった、到着。あ、見たぞ。 YouTube で見たやつ、白線止めてて、あれか。よーし。あ、馬がいる。あそこにロバかな、あれ。うわ、川沿いやん。しかも気持ちがいい。やったー、嬉しい、嬉しい限りです。しかも降りるところよ。なんだこれ。さあ、サイトの方決まりましたね。今日は7番になりますね。しかもね、7番端っこなんですよね。しかも前にね、川があるんです。嬉しい、これは。さあ、幕の方開けてきますね。嬉しい、嬉しい。Saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb. Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before that time, but I just knew that we ここらへん無理や。もうほら、もうダメやもんこれ。あ、ここ、あ、ダメやな。
こんな緩いんかしかも。最悪やね。もうちょっと前に立てた方が良かったかもな。この後ろ側がやばいよこれ。やばいな。よいしょ。よっしゃ。Everyone wants to be swept off their feet, overwhelmed and smooth. It's romanticized, idealized. Nothing has been more cruel. But your playful heart has got me in trouble now. But it's a bind I wanna be in. I knew from the start I would get in over my head. Your playful 玉ねぎ。こんなところに玉ねぎあるよ。 be played with. It's all that they say, and then some more. Falling head over heels. But take my advice, it comes with a price to have a blind. はい、幕の方ね設営できました。めちゃくちゃ気持ちいいですよ。山がありの、そしてこちらにね、右手にね、桜がねまだつぼみなんですよね。少し膨らんでね、ピンクの花びら見えてますね。割れてきてます。これもうじきですよね。ここの角度めちゃくちゃ良かったんですけどね、咲いてくれてたら。さあっていうかね、花より団子の私は草餅食べたいと思いますね。前もね、どっか何かの動画でね、草餅美味しいですよって話してたんですけどね、この草餅大好きなんで食べたいと思います。この草餅ね、中にね、このあんこが入ってるんですよね。またこれがまた味噌、よもぎのいい香りとね、このあんこめちゃくちゃ合うんですよ。うまい。電車あれもまたいいのよ。さっきからあれね、こう桜が咲いた時にこのコラボレーションしてね撮ったらね、めちゃくちゃ綺麗ですよ。あれ最高やろうな。あれ2両っていうのがまたいい。はい、もうね今から晩ご飯の方作っていきたいと思いますね。今日の晩ご飯はこちらを使ってロールキャベツと、あとアヒージョの方を作っていきたいと思いますね。生牡蠣のね、この牡蠣のチューブ買ってきたんで、牡蠣を入れたアヒージョになります。牡蠣とね、このイカも使っちゃいますね。もちろんね、イカの方、綿の方も入れちゃいますね。さあ早速作っていこう。もうお腹ペコペコなんですよね。さあいつものね儀式の方をやっていきたいと思います。
さあ新玉の方を使ってねロールキャベツの具材作っていきますね。やっぱね日が落ちてくると冷えてきますね。冷えが来ちゃってます。腰痛持ちですからね。冷えはね体にかなり良くないですからね。美味しそうな予感です。もうね作る前からね美味しそうなものは分かりますよね。何もさあキャベツの中に入れていくお肉の用意していきますね。まずは合いびき肉いっちゃって、そこにさっき刻んだね玉ねぎと椎茸の方入れていきますね。これがまず味噌ですね。そしてこちらのスパイスになりますね。こちらのスパイス入れちゃいます。これがねめちゃくちゃいい香りしてるんですよ。これ前回もね前々回いつやったか忘れましたけどね案外使った。しかもねこれ塩が入ってないっていうのがねまたいいですよ。これうまみがねめちゃくちゃ増します。これはたっぷり入れても大丈夫ですね。っていうかたっぷり入れときましょう。そしてここにお塩の方少々まぶしていきます。よし OK です。これで混ぜていきますね。さあ混ぜていっちゃってますね。なんかねこれ釣りする人ならわかると思うんですけど、チヌとかねそういう風な釣りをしてる時の餌に見えますね。これ練り餌っていう、巻き餌系のね餌作る時ねこんな感じなんですよね餌作ってるみたいうまそうな香りしてます。でもめちゃくちゃうまそう。これ焼いて食ったら絶対うまいやつ。よしこれくり抜いてきますよ。おりゃ人生初やなこんなんくり抜くの。どんな感じでくり抜いていったらズボッとねなんか下まで行っちゃいそうで怖いですね。それを気をつけてます。よしこれぐらいでどうやろう。抜けんぞ抜けないのかい勝った。意外と抜くの難しいぞこれ。どこら辺でちぎれてくれるのこれ。キャベツ1個しかないのよこれ。おりゃーおーだいぶ抜けましたねこれでね。よしちょっと削っていきますねこれでね。さあ詰めてきますよ。まずはねスライスチーズ押し込んできますね。押し込んでスライスチーズ押し込んでよし
そしてさっきのミンチの方ね詰めてきますね。よし、これミンチめちゃくちゃ余るな。これはハンバーグ作れってことかな。これはほぼほぼハンバーグですもんこれ。具がうまそう。隅にねギュッギュッと詰めていきます。よし、できちゃいましたよ。うまそう。もうちょっと肉持っとこう。よっしゃ、オッケー。さあ火にかけていきましょう。さあそれではね、コンソメのね、ちょっと入りすぎたかなこれ。ここに水を入れてね、先に水を張っとかないとね、水を張るというかね、どれぐらいやろう、水が溢れちゃうからきっと。もうね火も落ちてだいぶ経ってきたんですけど、やっぱりね火が落ちてだいぶ経つとかなり冷えてきたんで、ジャケットの方来ましたね。今から火つけていきますね。おりゃおりゃ、あ、死ぬわこれ。よっしゃ。食いたい。うまそうやないかい。もうこれ炙って食いたい。うまそう。明日のラーメンにこれ入れちゃいたいんだもん。絶対うまいなこれ。さあキャベツの方コンソメスープに浸してきますね。浸すっていうんじゃないなこれ。入れてきますね。どうしよう。そしてベーコンの方乗せていきます。乗せてるだけ。これ破裂かんなこれは。よし、こいつでねベーコンで蓋しちゃいます。これでいい油出るでしょう。まあね、ひき肉自体がね油出ますからね。よし、火にかけていきますよ。よっしゃよいしょ。熱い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 。これねここの取ってプラスチックなんでね、これ家で使ってるねパスタ茹でるやつなんですよ。でかい鍋がなかったんで持ってきました。これでいけるかな。最高にうまい。燻製にされてる。いぶされてうまさが増しとるよこれ。めちゃくちゃうまい。熱々。あ、最高。うまい。うまい。
さあロールキャベツがね出来上がる前にこちらのアヒージョの方をねちょっと用意していきたいと思いますね。油少々ちょっと入れてね、まずはベーコン切ってるやつをねベーコン入れちゃいます。さっきねベーコン切ったやつ残ったんで、ね、残り物をね全て使っちゃいたいと思います。このベーコンさっきからね食べてるんですよ。焚き火で炙ったらねめちゃくちゃうまかった。燻製みたいな感じでしたね。このね椎茸も入れていきますよ。イカの方もねもう丸々入れちゃいますね。イカの方ね切ったりしてるとちょっとね炭の方が出ちゃうんでそのままやっちゃいますね。そして牡蠣ですよね。牡蠣もいっちゃいます。牡蠣も絶対うまいよこれ。さあ牡蠣の方もいっちゃいますよ。牡蠣とねこのベーコンちゃん喧嘩しないかがちょっとね心配ですけど、いろんなもの入れるとね美味しくなる時もありますからね。よしよし、これねもっと椎茸も入れていきましょう。石突きの方を取ってねいっぱい入れていきますね。っていうかアヒージョのねこれ元買ってきたんでこれかけときます。これの上からねこの粉がまたこれうまい。ニンニク持ってなかったかな。そういやニンニクプラスしたいな。これニンニクねそう話してたらあったんで入れちゃいます。やっぱねアヒージョはねこのニンニクを入れなきゃ。ニンニクを入れることによってより美味しく感じますからね。あれニンニク今転がっていったな。ニンニクのいい香りが最高ですよ。さあパンの方もね切って焼いていきますね。これねちょっと焼いておくだけでね炙るって感じなだけでね全然美味しさ違いますからね。全然変わってくるんですよねパンも。この横にねニンニク見てください。ニンニクもう山盛りにしちゃいました。これがうまいんだわニンニクが。よしアヒージョの方見てみますね。おーうまそう。もうできてるわ。これはめちゃくちゃうまそうです。ニンニク全開ですね。ニンニクがね真ん中にお米のようにありますね。うまそう。さあロールキャベツの方開けてみますね。おおうまそうにできてます。よしできましたね。まずはねこのロールキャベツをちょっとねお皿の方に出していきたいと思いますね。大丈夫出るかなこれっていうか、こいつをうまそうに持てるか。持てそう。よっしゃいきますよ。一気にいきましょう。よいしょ。いけた。もう柔らかいからよし切ってきますよってこれ難しいなこれ。包丁がねスルスルっと入っちゃいましたね。これちょっと待ってよ。回せばいいんだ。そういうこういう時はね。めちゃくちゃ柔らかくなってる。ケーキのようですね。来ました。見てこれ見て。よいしょできましたよ。みんながね熱々です。さあそれではねもう急いで食べていきたいと思います。いただきます。さあ今日はね朝日の生ビールになりますね。
皆さんお疲れ生でした。いただきます。よく冷えてる。めっちゃうまですね。さあ食べていきますよ。まずはね、これロールキャベツ、ケチャップいっぱい私はかけちゃいますね、こいつには。よーし食べていっちゃいますよ、キャベツと一緒に。お、うまそう。これやばい。ちょっとケチャップつけすぎやね。ちょっとねケチャップつけすぎてたんでね、ちょっと取っちゃいました。うん、めっちゃうま。キャベツがめちゃくちゃうまい。何これ、めちゃくちゃキャベツと合う。さすがロールキャベツ。このキャベツがねめちゃくちゃ柔らかいんですよ。春キャベツだからね、そんなに火通してなくてもめちゃくちゃ柔らかい、溶けていきますね。このケチャップの塩加減またうめえ。最高だわ。火を入れるとね、周りがパリパリになってね、カリッとして中がねふっくら、なんで中がふっくらになるのかが不思議ですね。これバンって焼くことによってちょっと火が強い、熱いよこれ。アヒージョの方ね食べちゃいますよ。このね油を染み込まして、そしてこの牡蠣ですね。まずは牡蠣とこの椎茸いっちゃう。これ椎茸がめちゃくちゃうまいんですよ。これ下手したらね、何でしたっけ、定番のやつ、マッシュルームよりね椎茸の方がうまいかもしれませんよ。これつい最近気づいたんですよね。さあこいつを一口で食べちゃいますよ。さあ椎茸と牡蠣のハーモニーいっちゃいますね。あわございます。これはね牡蠣失敗かもしれませんね。私は牡蠣よりもこれならアサリの方が美味しかったですね。アサリの方が味が濃いのかな、味っていうか香りがね、なんか牡蠣のね風味が消されちゃってますね。ちょっとね、ちょっとそこはがっかりですね。ニンニクもニンニクですよね、やっぱりニンニクがうめえわ。これちょっと牡蠣風味がやっぱりいろんなものに消されてるな。これ他が威力が強いから、ベーコンも絶対うまいやつですよ。そして椎茸ものしとこう。これまたいっちゃおう。これ肉だけじゃなくね、これキャベツが食べたい。キャベツがもうめちゃくちゃ、キャベツ大量でお肉少々がめちゃくちゃうまいです。イカの方もね刻んじゃいましたね。さあ食べちゃおう。イカも食べちゃいます。ロールキャベツの方はね半分ねスルスル食べちゃいましたね。自分でも怖いぐらい。イカ濃いわ、味は濃い。うめえ。
さあ今日のねワンちゃんたちのお肉はラム肉になりますね。ラム肉ねめちゃくちゃ好きなんですよワンちゃんって。香りがいいのかな。すげえ油。よし、これぐらいでいいでしょう。焼きすぎかな。ゆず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 ばあさん、はい、久しぶりのねゆずばあ出ましたね。欲しい人いや欲しい人欲しい人ってそれ両足、はいはいよしよしよし、あすきも欲しいんか。今日のゆずちゃんめちゃくちゃ早いですね。ゆずバーパワー出してます。あずきちゃんもね今食べ出してますもん。ちょっとずつ食べてるな。あずきもねめっちゃがっついてますね。こうやってがっついてくれると嬉しいですね、やっぱりね。わあ大きなあくび、全部食べちゃいました。あずきちゃんもねあっちゅう間でしたね。今日はお腹空いてたのかな2人ともな。よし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 、もう眠たくなったし寝たいと思いますね。今日の方ね無事もう寝ることになりましたね。というかね今日は本当はお米炊いてたんですよね。本当はというかちゃんと出してますよね。お米炊いてねリゾットにするつもりだったんですけどね、今日はリゾット諦めました。ちょっとね星が綺麗かどうかね電気消して見てみて、それから寝たいと思いますね。いつもご視聴ありがとうございます。いつも見てもらってありがとうございますね。コメントの方もありがとうございます。グッドボタンもありがとうございますね。これからもよろしくお願いします。それでは失礼しますね。おやすみなさいです。おやすみなさい。